Shave it。そして今回はカラサルチェストという面白いモッドを見つけたので、今回は久しぶりにモッド紹介をしたいと思います。そして昨日出した質問コーナーの動画、どこで引っかかったのかわかんないんだけど、著作権になんか引っかかってて、ちょっと公開停止にしました。何が悪かったのかな、俺なんか悪いことした？お前ぶっ殺すぞマジで。ちょっと引っかかってしまったので、また近いうちに修正版っていうのかわかんないんだけど、ちょっと質問は変えて取り直したいと思います。だから少し待っててね。じゃあ今回紹介するモッドは、チェストがめちゃくちゃ大きくなるモッドになっています。では見ていきましょう。わーお、1万円、なんとチェストがこんなに巨大になってしまいました。しかもね、ダイヤモンドチェストとかあるんだ。でこれ開けるじゃん、もうすごい大容量だよこれ。これ全部チェスト、もうここに置くじゃん。まだまだ上あるかんね、こう。うわ、やばいよ、これ。本当にめちゃくちゃ入るかんね。しかもね、まだ広げられます、これ。もう夢詰まってるよ。あ、この中、ディズニーランドじゃない?とんでもなくね、大量に入ります。一つ違う方は、まあ、ちょっと入るぐらい。では、作り方です。まず、クロッサルチェストウォールというものと、クロッサルチェストコアというものを取ってください。サバイバルでの作り方は、ここに、画像を出しておきます。これがちゃんとしたチェストの大きさですね。これより多くしたいときは、まずこう4つ角を作ります。そして最後に真ん中ら辺にこのコアを置くと作ることができます。じゃあこれよりでかいのを作るときはどうするかというと、じゃあもう一回り大きい 3×3 を作ります。そういうときはまずクロッサルチェストウォールをなんかチェストっぽい形に敷き詰めておきます。ここで注意してほしいのが、真ん中は開けておくことです。で最後にコアを入れるとチェストになりますね。もうこの後はわかるよね、どうやるかはね。こんな風に真ん中はちゃんと開けておいてください。そしたらあとはコアを埋めて完成です。もうこれ無限にいけるからね。だいたい予想だけど、これって普通のチェストで表すと多分ラージチェストが4つ分あるようなイメージだと思うので、こっちになるとこうラージチェストでしょ、そしてここにチェスト1つ、こういうイメージだと思いますね。他のブロックでも同じですね。このダイヤモンドはウォールとコアを集めると作ることができます。はい、完成。ダイヤモンドのチェストにするとどういういいことがあるのかというと、こっちのチェストはこのくらいの速さで破壊されるんですけど、こっちのダイヤモンドはまあダイヤモンドらしく破壊されるのが遅いですね。こういう効果を持っています。あとなんかわかんないんですけど、後ろにこんなでっかい TNT があるので爆破させていきましょう。これ落ちそうだな、落ちそうだな、これ落ちそうだな。あ、生きてるか、チェスト、チェスト生きて、あー死んだ。これで TNT の怖さを分かってもらえたと思います。本当にこれ危ないです。チェストもろともぶっ飛んでしまいました。やっぱ核兵器は廃止すべきです。話し合いで解決できなかったのは分かります。だからといって、武力で対抗してはいけません。こんな言葉を知っていますか?争いは同レベルでしか起きない。要するに、争ってる者たちは、頭の良さが同レベルだということです。考えてみてください。頭のいい人と悪い人、喧嘩が起きると思いますか?そういうことですよ。だから喧嘩する前に考えてみてください。喧嘩したらもうあなたと敵は同レベルですよ。いいんですか、それで。そうすれば喧嘩も減ると思います。はい、いいこと言った、いいこと言った。もう喧嘩はやめようね。バカとか臭いとか言っちゃ。ダメだかんね。お前やんのか、ほんと。あ、やんのか、てめえ、おい。もう喧嘩売ってんな、おい。いや、マジでお前臭い、ほんとに。お前マジで臭いんだよ、このバーカ。お前ドドリアフルーツ並みに臭いぞ、ほんとに。うくっさ。まあ、質問コーナーの方は、もう少し待っててください。この動画が面白かったら、高評価よろしくお願いします。そして、チャンネル登録、Twitter もやっているので、フォローよろしくお願いします。